これを聞いてみてください。愛することに疲れたみたい、嫌いになったわけじゃない。部屋の明かりは透けてゆくわ、鍵はいつもの下駄箱の中、きっとあなたはいつものことと笑い飛ばすに違いない。だけど今度は本気みたい、あなたの顔もちらつかないわ。男はいつも待たせるだけで、女はいつも待ちくたびれて、それでもいいと慰めていた。それでも恋は恋。多分あなたはいつもの店で酒を飲んで、管を巻いて、洗濯物は机の上に、短い手紙添えておくわ。今度生まれてくると知ったなら、やっぱり女で生まれてみたい。だけど二度とヘマはしない。あなたになんかつまずかないわ。男はいつも待たせるだけで、女はいつも待ちくたびれて、それでもいいと慰めていた。それでも恋は恋。男はいつも待たせるだけで、女はいつも待ちくたびれて、それでもきっと慰めていた。それでも恋は恋、それでも恋は恋。